泣きで早く高く仕上げるよ。麻雀で泣きと言われるポンと地位、初心者が上がれない原因にもなるのですが、覚えてしまえば超簡単。2から8の真ん中の牌だけ集めた単野を、自分の前に表示されている自分の場所と方位、白発順を活用した役牌、この2種類の役さえ覚えれば、皆さんも快適な泣き麻雀ライフの始まりです。早く高く上がっちゃいましょう。で、高くも早くも泣いてる相手からリーチ、そして案の定ロンからの失点。こんなこともあるので、正しい泣きの使用法は YouTube 動画でチェックしてください。皆さんお疲れ様です。説明編ではお久しぶりです。星名ラビでございます。ということで今回もやっていきましょうか。強くなるための麻雀教室も今回で第4回となりました。第2回の檻と第3回の泣き、そのどちらもの動画を見ていただいた皆さんありがとうございます。リーチという基本的な戦術に加えて防御の檻の方法、そして泣いて攻めを覚えた皆さんは確実に中級者の道を歩んでると言っていいでしょう。まだ全部の役を覚えきってないところもございますが、今回の講義と次回の講義でプロリーグで出現する役のだいたい 70% から 80% を網羅できる予定です。なので今回と次回の講義を実践できるようになれば、晴れて皆さんも麻雀中級者と名乗ってしまって問題ないかと思います。ではまず例のごとく前回実践編の振り返りです。前回は単八百屋役杯でドラがいっぱいある手や上がりやすい手で泣いて仕上げていきましたね。ただあまりいい手でなくても手を進めるために単八百に向かって泣いた時、リーチで他の人に追いつかれて安全牌なく放獣なんてシーンもありました。やはり泣くと手が短くなって他の人への防御力がなくなっちゃうねっていうのが分かったと同時に、悪い手を単八百に向けて進めちゃってから泣けて放獣してしまったと言えるかもしれません。そんな前回の反省点から今回のトピック、悪い手の作り方です。そもそも悪い手でなんだって考えた時に2パターンあるかなと思ってます。一つは形が悪い。もう一つはドラがなく点数の低い手です。上記の2つにどっちも当てはまっている手はめちゃくちゃ悪い手と言えるでしょう。自敗がパラパラとあって揃ってない。ドラもない手なんて最悪ですよね。そんな悪い手を進めていくことすら正直バカバカしくないですかっていうのが今回のトピックになってます。もちろんこんな手でも戦わないといけないラス目の終盤みたいなところはもちろんあるんですけど、点数が標準の25,000点以上ある時にそんな手をもらった時はいっそすがすがしく安易に泣いて手を進めない、自敗を残しながら最低限のパイで手を進めていくことを意識しましょう。ただ普通に最初から手を作らなくて守備だけを意識するのも面白くないので、悪い手の時に狙えるかもしれない役を3つだけ教えます。本当は5つなんですが、ほぼ亜種みたいなものが2つあるので、実際覚えないといけない形は3つだけです。まず1個目の役がチートイツです。麻雀は本来3枚組を4つ、頭を1つ作るゲームと一番最初の回にご紹介いたしましたが、この役だけはちょっと特殊で、統一と呼ばれるペアを7つ作る役となります。実は頭を作るのって結構難しくて、3から4統一くらいまでは順調にできるんですけど、そっからなかなか進まなくなるんですよね。ただ違う種類のパイをバラバラで2枚ずつ持って進行できる。なおかつ上がりやすいパイの狙いは周りで使いにくい自敗になるので非常に防御力が高いです。この辺は実践編でより詳しく見ていきましょう。そして2つ目とその派生で1種類、本一と鎮一という役を続いて紹介いたします。これはさっきより簡単で同じ種類のパイのみを使った役ですね。ポーカーでいうところのフラッシュみたいなもんです。自敗が混ざっているものを本一、純粋な1種類のみのものを鎮一と言います。この手は泣いても役となることが偉いんですけれども、また注目していただきたいのはその守備力ですね。自敗も含めた1種類のみを多めに手に集めるため、相手からリーチが入った時でも字や同じ種類のパイを多く持ってる分折りやすくなります。ただし先ほどのチートイツと違って、もしその揃えてる色がリーチ者にあまり現物や筋になっていない場合はチートイツほど守備力は高くないので、そこは注意してください。最後3つ目とその亜種、チャンタとジュンチャンという役です。先に断っておくのですが、この役は先ほど説明した3役ほど出現率は低いです。ただ守備には非常に向いているのでおまけ程度に覚えておいてください。さっき同様字が含まれていればチャンタ、含まれていなければジュンチャンとなります。字がない方が揃いにくいので、その分点数が高いのは本一鎮一と似てますね。一緒に覚えていきましょう。この役は1、9、自敗どこかのパーツに含まれる場合発生する役です。例えば2万3万を持っていた時、チャンタやジュンチャンで上がれるのは1万だけになってしまうので、あまり使う機会はその分多くないんですが、
これも先ほど同様当たりにくい字や端っこを持って進行できるので、本一にもチート一にもいけない手の時には使ってみてくださいね。上記の役は揃いにくい分、高いし、泣きも活用できますし、何より折りやすいので、ぜひ実践してみてください。ここで1点、番外編として、これまでの説明でカバーしきれていなかったけど、基本的な役だよっていうところも追加で説明させてください。全然上がりやすいとかじゃないんですけど、スーパー基本的な役です。話の道すがら説明が難しかったので、この機会に一緒に知っておいてください。その役は3種類。ピンフとツモと一発です。ピンフは超基本的な役なんですが、泣きを使わないシーンでしか成立しないものでしたので説明が遅れてしまいました。内容としては全て瞬通、階段で構成された手で、街が両面の場合のみ成立する役です。頭がないけどそれ以外は全部階段みたいな場合は成立しないのでそこは注意してください。この手が一見とても単純そうなんですけど、割と難しいことも多いんです。例えば前回講義でお話しした役配になる自敗が頭の場合は成立しなかったりとか、例えば両面よりも多い町の手になった場合、上がる範囲によって成立したりしなかったりします。その分結構複雑なので、これは以降順々に説明したり覚えていってもらえればと思うんですが、一旦超基本形の役として覚えてみてください。ピンフだけで1本動画作ってもいいかなって思ってます。そしてツモです。これは泣かずに自分で上がり牌を引いた時のみ成立します。なので役がない手でリーチをしていない場合、相手からは論と言えませんが、自分で引けばツモという役がついて上がれるようになります。この辺も実践編でより詳しくって感じですね。むしろ配信中に説明したやつを切り抜いて1本にしようかなとか思ってます。で、一発はリーチの時のみの適用役なんですが、リーチといって一巡の間に相手から出たり自分で引くとボーナスで1役増えるって感じです。これはもうボーナス程度に考えておいてください。さらに、今日は皆さんすいません。盛りだくさんなんですけれども、そろそろ皆さんにも超簡易的な点数計算方法も教えようかなと思ってます。以前こんな図を皆さんにご紹介しましたね。点数を上げるためには基本的に役かドラの2種類しかありません。ただ、その計算方法は意外とそこまで難しくないですし、役もドラも同じ尺度で計算していきます。まずこの図を見てください。ドラやこれまで説明した基本的な役は基本点1点としてください。そこで今回教えた役が難易度に応じて6点まで現状教えているものがあります。泣いたら役にならない役がある一方、難しい役は泣いても成立するっていうのがあるので、泣いているものと泣いていないもので点数が若干異なる部分があるので、そこは注意してください。この点数の累計点数が高ければ高いほど上がった時の点数も高くなる。たったそれだけなんですよ。その点数表がこのスライドです。4点までは基本的に1000点から8000点の倍々ゲームで点が増えていきます。なぜか3900か5800など一部バグが散見されますが、基本こんな増え方です。あとは2点や3点増えるごとに点数が加算される形式になっていますね。中盤の4点から8点までは高くしすぎるとゲームバランスが壊れちゃうので上がり幅が少し縮まっていますが、8点以上の点になってくるともはやすごいので上がり幅も元の倍々ゲームくらいに伸びてます。もちろん点数計算はこの表以外にも構成によって加点があったりするので、一概にこのボードのように全て計算ができるわけじゃないんですが、だいたいこれで大枠の点数分かりそうじゃないですか。例えばこのスライドの手だと光ってるドラが3枚あって、そこからリーチに行くと4点、だいたい8000点ぐらいって分かるわけですね。超簡単でしょ。じゃあここも踏まえて今回は実践編で試していきましょう。